これやりましょうか、ちょっとね。ゼータガンダム。まあまあ、ファミコン版で僕は一回10曲くらいやってるから同じですけどね。こっちはまあまあ、これね、ファミコンミニバージョンでね。うん、すげえな、全部入ってるっていうのはすごいですね。これはちょっとね、飛ばせないんでね、見るしかないんですよね。おお、すごい。すごいですね。これね、アドバンス版でね、まあ同じなんですけど、ファミコン版とね。まあいいですね、音楽が。森口博子が歌う水の星がなんとらっていうタイトルの曲ですよ、これね、うん、なんか今日シューティングばっかりやってるな、よく考えたら。まあシューティング好きだからね、うん、まあ僕はアクションゲーム、対戦格闘とシューティング、その3つがね、一番好きなゲームジャンルなんで。まあ、4番目に好きなのが RPG ですよね。1位がね、対戦格闘かな。2位がアクションゲームで、3位がシューティングゲームで、4位がロールプレイングゲームですね。で、5位がアドベンチャーゲームって感じかな。好きな順番ね。ゲームジャンルの。で、一番苦手なのがシミュレーションゲームが一番苦手ですね。スポーツゲームとね、あんまりやらないですよ。まあシミュレーションゲームはファイアームーレムは好きですけどね、うん、三国志とか信長の野望とかは全然やらないですね。全然もう分かんないんで、意味が分からないんで、ね、意味不明ゲームなんでね、意味不ゲームなんで、僕の中では信長の野望とか三国志は意味不ゲーム、意味不ゲーム、意味不なんですよね。意味不明っていうことですよ。僕の中ではもう三国志とかはもう本当わけわからないゲームですっていう感じなんで、意味がわからないとできないですからね。はいはい、ここにアイテムがあってね、このゲーム結構やってますよね、僕実況プレイで。もうこれで3回目ぐらいなんじゃないですかね。3回か4回ぐらいやってますよね。これのレアバージョンもやってますからね。ゼータガンダムのレアバージョンも前実況プレイやったことあるんですけどね。リボスですね。これね、このゲームね、実はね、ドルアーガの塔とかね、ゼビウスで有名な遠藤正信さんがね、一応制作したゲームでもあるんですよね。これとあとマクロスもそうですね、この版のね、遠藤さんが作られたということでね。知ってる人は知ってるしね、知らない人は知らないっていうね感じですよね。確かにマクロスとなんとなく似てますもんね、ゲーム性がね。バンダイの初期のね、作品ですもんね、ファミコンの、うん、でももうこのね、ゼータガンダムのね、これ初めて見た時にね、これ何やってるのか分からなかったんですよ、この描写が。写真を撮ってるのかなと思ったんですよね、うん、初めて見た時にね、カシャカシャカシャって音がなんか写真の音みたいなんで、これな、写真撮ってんのかこれって思いますよね、最初ね、初めて見た時ね。よくそれ今考えたらおかしなね、おかしなね、あの表現ですけどね。
結構僕小学生の時の僕のユニークな発想でしたねこれね。これ写真撮ってるのは見えないですよ今考えたらね。絶対敵倒せるしか見えないよねこれね。銃でね、銃というかこのガンでね敵を倒してるとしか見えないですよねこれね。今考えたらこの描写をね、あこれボスですね。これ倒したらねあのステージに入れると結構ヒットポイント減ってますね。回復ですね。危ね。なんとなくゲーム性的にはちょっとまあテグザーにも似てますけどね。テグザーはもうちょっともっとまあ迷路が複雑ですよ。明日になんかあるね。武器ですね。パワーアップアップの武器ね。はい、ボスですね。あれ？上か？あ、そうだ、食らった。こっちか。こっちじゃなかったか。こういうことか。田んぼの高出てくるからね、いつもボスの手前でね。あ、食らった。もろ食らった。めっちゃ食らったな、今。うお、危ねえ。死ぬとこ、もうちょっとで死ぬとこやったな。はい、また写真撮ってるね。ちょっと来ましたね。このゲームって何面まであるんでしょうね。それは知らないんですけどね。音楽はいいな。この水の星になんとかっていうこのね曲の森口博子の歌ってるのはもっといいですけど、若い頃のねあの森口博子はね歌ってるアイドル時代のね森口博子歌ってるバージョンもすごくいいんですよ。可愛らしい声で歌ってるんで。結構減ってるなダメージが。あれなかなか。このレアバージョンのやつはこの 3D シューティングだけしかなかったと思うんですよね。結構減ってるな。あ、上に回復あった。これ取った方がいいね。あら、回復じゃないのか。でも1、あ、1だけ回復したね。全回復ではないのか、あれ。あ、ここにもあった。あ、あれは武器、武器やね、武器っぽいね。あ、しまった、ダメージ受けた。あ、しまった、もろ食らったな今。あ、また食らった。あれ、行き止まりや。上かな、上があれか、ボスのとこに行けるんですか。あー、しまった、何やっとんね。あ、ここかな、あれ違う、ここ迷うな、なんか知らんけどめっちゃ迷うやん、ここ。こっちか、あ、こっちでいいのか。敵も多いな。敵めっちゃ多いやん、ここ。ここでボスですね。やっといけた。でもこれやばいね。これね、先に進めば進むほど飛んでくる弾速くなるからね。おお、怖っ。ダメージも大きくなるんでね、食らった時も。
おっと、あー、しまった。6発やったっけな。あー、しまった、やばい。あかんな。ゲームはですね。